背水の陣で臨む阪急、8連覇へあと1勝と迫った巨人、ジャイアンツの3勝1敗で迎えた日本シリーズ第5戦は西宮球場で行われました。3回表巨人の攻撃、バッター王、ピッチャー2番手戸田、今シリーズ戦6イニングス無失点を誇る戸田からライトスタンドに入る同点ホームラン。長嶋もレフトスタンドへ勝ち越しのホームラン。 ON のアベックホーマーで完全に巨人のペース。さらに黒江がレフトへツーラン。そして森もライトへ。戸田をめった打ちした1イニング4ホーマーの新記録。もう処置なしと西本監督、高橋和美の好投に抑えられた阪急最終回の反撃。長池のレフトスタンドに入るツーランホームランで2点を返したものの焼け石に水。雪辱ならず、巨人は史上初の8連覇を達成しました。優秀選手に選ばれおどける長嶋、最優秀選手には投打に活躍した堀内投手が選ばれました。